皆さんいかがでしたか？カタスレニアは本人は自覚がなくても周囲の人に影響を与えてしまうことがあるんです。最近寝ている時に変な声を出してるって言われた。自分ももしかしたらそうかもしれないという方は一度専門医に相談してみるのもいいかもしれません。気になる方はぜひ概要欄をチェックしてみてください。また公式 LINE ではいびきを改善し快眠につなげる100個の改善策をまとめた特典をプレゼント中です。概要欄から LINE に登録してぜひ受け取ってみてくださいね。